禁断のフルーチェ作ってみました。禁断。牛乳と生クリームで禁断のフルーチェを作ってみます。ハウス食品の公式サイトでも紹介されてるね。お召し上がりの際はご注意くださいって書いてありましたよ。牛乳と生クリームを 100cc ずつ入れます。よいしょ。残りの 100cc はこんな感じです。少しずつじゃなく一気に入れないとね。入れたら速攻でかき混ぜます。お、固まってきた。ぐるぐるとろーり、とろとろとろーり。プルプルですね。あ、ピーチが美味しそう。フルーチェといえばやっぱりピーチだね。生クリームを使っているので味が濃厚です。禁断というだけあってちょっと罪悪感感じちゃうね。先輩、後で運動してカロリー消費すれば大丈夫です。それいつも言ってるけどやった試しないよね。甘い、お口の中がお花畑。先輩はあちらの世界に行ってしまったようです。この動画が気に入ってもらえたらグッドボタン、チャンネル登録お願いします。じゃあまた見に来てね。ごきげんよう。最後までご視聴ありがとうございました。